魅力サッカーアカデミー始まりました。どうも、栃木が生んだ喋りのモンスター、井上真でございます。そして、宮城が生んだデータなモンスターのミルクサッカーです。よろしくお願いします。嘘、謙虚にね。ごめんなさい。なんか先生に無理やりそんなすいませんね。ありがとうございます。はい、よろしくお願いします。モンスターって言ったって別にいい意味 だけじゃないですからね。あとドリンクの方でもないですからね。ねドリンクモンスター何ですかドリンクドリンクでモンスターってのがあるんですよ。ああ、そう、ね、モンスターエナジーね。ありがとうございます。エナジーといえば法政大ということでございますけども、先生はい、今日の企画は、法政大、次のプロ入り候補は誰だ、っていうところにやっていきたいなと思います。何これ、じゃあ大学生の現役の方たちの話ってこと？そうでございます。まあさん、そしてお聞きの皆さんも、ちょっと右になんか4名ほど名前が載っているんですが、今シーズンの開幕の段階で、川崎フロンターレに、まあ女優の松井愛理さんのね、弟でもある松井蓮司選手が、決まったよってのと、はい、それ以外に湘南に、美濃田光大選手、そして横浜 FC に田部井亮選手、そして、これ我々収録しているのが、それこそゼルツクが始まるちょっと直前。4月30日金曜日の9時40分頃撮ってるんですけど、そんな町田ゼルビアに、フォワード佐藤大樹選手が入ることが決まりましてってので、このちょっと法政大が、ぐんぐん来まくってるんですよ。我々もちょっとね。喋らせていただきましたもんね、監督さん。監督、長山さんとかね。はい、はい。そんな法政大の、ちょっとね、すごすぎるメンバーたくさんいっぱいいるので、まあさん、そして皆さんに、ちょっとこんなメンバーいるよってことをご紹介していただければなと思っております。これ今からチェックできるわけですね、皆さんもね。そうでございます。そして、ミルワカといえば、正直2018年からスタートしましたけど、まあさん。2018年の冬から我々の高校サッカー選手権の動画も結構出させていただいて。あ、全チームデータをね。そうなんですよ。先生がね、だから、はい、当時高校3年生だった子たちが、はい、そろそろもう大学の3、4年とかなんですよ。すごい。本当ですか？そうなんですよ。通りで僕始めた頃より腰が痛いんですよ、年取って。そりゃそうですよね。そんな。4年やってるからね。ですよね。はい。ということで、じゃあね、今回ちょっとノーミルクサッカー選抜で32名ほど、持ってきましたので、用意させていただきますので、こちらご覧ください。はい、ドンと。ドン出ました。あ、私が解きましょうね、これね。お、こんな。はい。はいはいはい。全部現役の選手の方ってことですか？そうなんでございます。今、左と右に4名ほど、左上のね、フォワードの佐藤選手、あと左側の真ん中付近にボランチの田部井選手、一番右の列の上から2番目に松井蓮司選手、そして一番右の真ん中付近に美濃田光大選手、センターバックのね、選手いて、この4人がまあ一応プロ入り決定してる現4年生の4人だっていうところもあったりするんですけど、これから何人かちょっとさらにピックアップして、僕からいろいろ伝えさせていただくんですが。大学の今のメンバーの、はい、全員ですかこれは。あ、の中から一部ピックアップで30人。全員って言ったらもっといっぱいありますもんね。そうなんですよ。それも全部選手の個性まで、先生ごめんなさい、揺れて。あ、もちろん知ってます。個性まで。はい。すげえ。いろいろご紹介させていただければなと思っております。お願いします。ちょっと左の方からこうパッとこういろいろ行きたいなと思います。はい、まずは、はい、緑が多い左上のブロックですね。うん。まず、今回、町田に決まります佐藤大樹選手。はい。もともと札幌の下部組織出身だったんですけど。そうなんですね。もともとなんか裏抜け系の人だったんですよ。はいはいはい。ただ、実はその同じ同期に、その右の田中和樹選手とか、一個下にいる、飯島陸選手、この二人も似たようなプレイだったんですよ。みんなジョーカータイプだったから、どうにかしなきゃいけないで、一人死を仰いだんですね。はい。上田綺世。法政ですもんね。そうなんですよ。自分のタイプを変えるためにってことですか？そう、はあ。もっと自分がどうにかしなきゃいけないってので。はあ。で、ディフェンスとの駆け引きみたいなことを覚えて、それ今回プロ入りっていう流れになったんです、ね。なんでそんな知ってんの先生、本当に。いや、そうなんですよ。へえ。これはちょっと面白いなってのはありますね。マジの話でしょ、それ。そうですね。じゃ先生、マジの話に加えて僕だいたい予想してって、一人一人。もちろん。多分これ札幌出身の佐藤選手ですから、法政の合宿所にね、月に一回ね、白い恋人が届いてたはずですよ。あるかもしれませんね。ちなみにまずこれ。俺にもくれーって言って。これ面白いのが、はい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 、やっぱ法政大のキャンパスって、今練習場ってのは八王子方面。東京西側にあるので、よく考えると、思えば町田の練習場近いですね。あ、そういうのもあって。ね、よく考えると、今回もうプロ入り決まってるのが、はいはいはい、神奈川、1回、または神奈川のチームが多くて、町田の佐藤さんと横浜市の田部井さん、川崎の松井さん、湘南の美濃田さんってことで。名探偵。
先生。緊急事態宣言やら、そのコロナってので、こう、遠方行けないところが、うまくごっそり、こう、行けたってのは、ね。なるほど、そう。これは合ってるっぽいね、先生ね。ありがとうございます。はい、はい、はい。で、だからあるんじゃないかなってのが、同じ4年生組で、うん、ただその、ね、佐藤選手の隣の田中選手。田中選手。もともと高校時代に、あの、FC 東京の、うん、あの、特別指定になってた時があるんですよ。あるんじゃないかなって、帰るってパターンもあるんじゃないかなって、だから東京にね。あ、そういうことね。うん、あ、これはもちろん予想ですよね。はい。なるほど。なこともあるんじゃないかな。で、今年一番争奪戦になりそうなのが、その下、はい、飯島陸選手ですね。飯島陸選手、はい。佐藤選手の下。はい。もともと、あの、前橋育英4年前ですね、うん、選手権優勝した時の得点。そうなんですか。うん。はい。でそこからまあすくすくと子育ててくれたので、まあ、彼をどこが取るかっていうのも一つポイントになってくるかもしれません、ね、なるほどね、はあ、すごいなやっぱり名門校そうなんですよ、はい、あと少子のね中井選手なんかもいて、うん、ちなみに背番号4のストライカーっていうのかっこいいですねそういうことですねこれナンバー4のストライカーそういうことなんですよおはいはいはいであんまいないでしょあんまりやっぱ本田圭佑選手が4つけたっていうのは影響があるんですか思いますね。そして後輩組がまたすごくて、はい、昔3番のストライカーいたんですよね。そうなんですね。コートジボワールだかなんだか違かったっけな。ワールドカップで活躍したんですよ。多分それを本田選手はねやろうとしたんだと思うんです。したら今野選手が3番上げませんって言ったんでしょ。うんうんあそうなん4番になったんでしたっけ、そうなんだ、全然違かったごめんなさいね皆さん、ねはいはい、そのままちょっと続きます、はい、まずはこれ、はいそれこそミルアカでも伝えた選手ですね、はい矢板中央出身の大塚選手おおはいそうだ、ねねはい、アンダーチャーチのフットサルの MVP そうなんですその法制に進んで今も大活躍中すくすくとね、はい、そして、東京 U18 出身の久保誠一郎選手、うん、あこれ先生に聞いたことありますよそうですね。はい、あの、ミルワカの中で久保と言ったら、はい、辰彦でも竹内でもなく、聖一郎だって話を当時ね、我々はしてました。聖ちゃん。はい。そして去年の、プレミア、高校プレミアウエストの得点王の、はい、アビスト福岡 U18 出身の石井龍馬選手と。はいはいはい。だから実はこの4年生だけじゃなくて、3年生、2年生、1年生にもエース候補がドンと。これあの、先生、丸って書いてあるの、これ、年次ですか学年。1年生、ね。はい、学年でございます。まだ1年生か。はい。でも分かんないですもんね、綾瀬選手だって2年生で鹿島入って、もう辞めちゃったんでしょそうですね。まあ、もうでも卒業もしてますから、一応。あ、卒業してんですかこれ失礼しました。そうそう、もう、1個上なら佐藤さん。あ、部は途中で辞めたってことですよね。そうですね。ああ、そうか。はい。部活辞めるってよ、つって。綾瀬、部活辞めるってよ、つって。浅井亮ね。なんで辞めんだよ、つったら、コパアメリカがあるからだよ。ね。おーってなりますね。おー、まあまあ、それしょうがないな。確かにね。そして中盤の選手行きたいと思います。はい、はい。そして、それがね、まず、田部井亮選手。はい、まあ、ボランチ主にやる選手ですけど。はい。先ほどのフォワード、飯島陸選手をもともと前橋育英から、うん、まあ、成り物でやってきた。はいはいはい。でもありましたよ、はい、という形でございます。うんうん、で、まだ決まってないけど、僕、この人あるんじゃないかなっていうのが、田部井選手の左斜め下。はい。森山慎吾選手。森山慎吾選手、はい。僕は鳥栖に、今度、加入するんじゃないかなって、うん、そろそろリリースとか出ないかなってちょっと思ってる選手なんですよ。また推理が。はい。なぜ？もともと出身がトスアンダー18の選手なんですけど、はいはいはい。キム・ミョンヒ監督とずーっと6年ぐらいやってた選手なんですよね。現トスの監督の。下でずーっと一緒にやってきた選手ですから。なるほど。だす、帰るってこともあるんじゃないかな、なんてことをちょっと思ったりしています。なるほどね。はい。やっぱちょっとそういう将来設計みたいなのも4年間なんとなく意識しながら大学生と先生で過ごしたりするんですか？ごめんなさい、このペースで聞いてたら長くなりますね。まあまあ、でもあの、ちょっと、ね、まあ、できるだけかいつまみながら行ってなるとよ、大学生活も普通に送ってるわけですよね、はい、法政大学素晴らしいじゃないですか、はい。それで女の子とかに会うでしょ、今コロナだから学校なかなか行けないかもしれないけど、それを抜いて考えるとね。はい。して、好きになった子が、私、あの、九州なんです、地元って言ったら、あれあれってなんのかな、やっぱ。いやー、どうなんだろう。鳥栖に帰るってなんとなく自分の中であるんだって、あれあるかもしれませんね。同じぐらい可愛かったらね、九州の方の方がってなるよね、多分、ね。まあね、確かにね。先生、次行ってください。はい。頑張っていただきたい。はい、はい、森山さん。続いてでございます。はい、その森山選手の隣が佐野選手なんですが、ちょっと飛んじゃうんですけど、はい、その佐野選手と、あとは、はい、右側のブロック。の上から3番目に宮本優選手って2人がいた宮本優選手がいるんですが、はいはい、この佐野選手宮本選手はね、うん、2人とも清水の下部組織出身だっていうのがあるので、うん、もしかしたらそういうこともあるのかな、あとはだから今のチーム事情的にどうなるかなっていうのが楽しみだったり、
なるほど。ちょっとしますね。二人ともこう、やっぱり清水ユース出身だけあって、うん、タッチ、ボールタッチがすごい繊細だってのがあるので、もし見られる機会、YouTube で、ね、試合とか法政大の試合見られるので、ぜひちょっと見ていただきたいな、ね。あの表をね、見ながら見ていただければ。はい、3年生。そうでございます。そしてその佐野選手の一個下のグループ行きましょう。はいはいはい、少子高校出身の伊藤選手と、伊藤選手、あと前橋育英高校出身の渡辺洋平選手。みんなやっぱりね、名門高校、うん。はい。なんかここら辺になってくると、だんだんね、やっぱり高校時代からのレベルがだんだん変わってきてるところが、多分ダゾーンとかの効果もあるのかなと思うんですが、本当にステップワークに長けた選手が、ね、多くなってくるんです、世代的に。ああ。世代だけじゃなくて。そういう子もんですね。そうなんです。なるほどね。伊藤選手はもともとベガルタの下部組織出身なんですが、そこから少子出身だったりするんで、ちょっとその後ベガルタ帰ってきてくれないかな、なんてこともちょっと思ったりはしますね。で、そのための仙台出身としてはね、先生ね。そうですね。うんうん、あとは渡辺良平選手は剥がせるボランチってので、本人はボランチ。森田秀政選手とかちょっと意識してるってのがあるので、僕ともすれば2年後また川崎とか。ああ。あるのかなーなんて。森田さんも法政ですか？森田さんはちょっと違うんですけど。ああ、違うんだよね。ごめんなさい。そうなんです。ただ、なんかね、その松井選手、後から紹介する松井蓮司選手同様、法政から川崎って流れもあるんじゃないかなーなんてちょっと思ったりします。なるほどですね。はい。はい、そして下の4人ですね。まず広島ユース出身の細谷選手。はい。やっぱ最近は左のウイング、左のね、ウイングの選手結構広島ちょっと取ったりしてますから。まあ、3年後ぐらい広島に戻るなんてことも僕はあるんじゃないかなって思ったり、はいはい、でそのお隣吉尾浩樹選手、はい、お吉尾って名前聞いたことないですか吉尾、あ、ね、はい、町田ゼルビアの吉尾海奈選手の弟です、はい、へー、すごいですね、ご兄弟で ねだから2人とももちろんマリノスユース出身なんですけど、海奈選手は結構ねこうアタッカーな感じあるんですけど、浩樹選手は今ちょっとボランチというか、はい、うん。パスカットとかが結構得意な選手だったりするので。なるほどね。そのあたりも。お母さんが、これどこ出身ですか、お二人は。ん？どこ出身なんですか、生まれは。生まれはどこだ、お母さんがね、送った荷物ね、途中まで一緒に行くんだろうなと思って。途中で町だとさ、法政の合宿所に分かれんだろうなと、ね、どこの郵便局で分かれんのかな、みたいな、ね。持ってけんじゃないですか、なんだろうね、なんだろうね、カタカタからね、はい、そして左下でございます、レトルトの牛丼すごい送ってきたよ僕の頃は、でも今ほら結構管理してるから、ね、みんな食事とかも、あ、もう合宿所でね、そう美味しいやつ出るからね、そうですね、ゼルビアもゼルビアキッチンありますから、あ、そうですか、ゼルビアキッチンって試合のいいでしょまあね、スタグルでしょ、いやスタグル違うんですよ、場所あるんですよ、レストランの場所、あ、本当にある、クラブハウスに、そう、あ、これのとこですけど、さすがゼルツクやってるから先生詳しいですね、もちろんもちろん、皆さんゼルツク見てくださいね私プレビュー担当してますからよろしくお願いします、ね、そうですか、はい、そして、はい、下の段で僕ちょっとね押したいのが左下ですね、はい、高橋よしき選手、よしき選手、はい、ここまで見てきた中でやっぱユース出身とか前橋育英矢板中央なんて出てくると、うんうんうん、やっぱ強豪チーム出身が多いんですけど、常葉大、常葉大立花、立花っていう ね、あまりこう聞くわけではないっていう、はいはい、比べるとね、それは左足、己の左足一本でこの強豪クラブ掴んできたってところ、兄弟学が、成り上がりの左足と書かせていただきましたけど、ちょっとそこに注目いただきたい、大学ならではだったりもしますよね、それね、そうですね、はいはい、ただ逆に言うと、はい、というか実は法政大、これ3年生、2年生だったかもすごいんですけど、うん、4年生がこの代やっぱちょっとすごいってのがあるんですよ。はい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 。で、ただ4年生が卒業したってので、はい、今回ね、もう一個あるのが世代。はい、今年の1年生がやばいってのが、法政大。はいはいはい。それがこの左側の列の一番右、はい、一番下ですね、はい。横浜 FC ユースの中川信輝選手。うん、もともと横浜 FC 出身、ユース出身なんですが、そのエースを今回法政大が取ったっていう形になるんですよね。おそらく3年後、彼が4年生になるときにはもうみんなでもう争奪戦になるはずなので、うん、それぐらいの選手が今、ね。中川信輝さんの名前はね、じゃあ覚えておいてください。1年生なんだ。はい、そしてでも在学中にプロになることもあり得るってことでしょ、はい、あり得ますね。そういうのもまたね、ちょっと楽しみなところはかなりありそうです。はいはい。そして右側に行くと、こちらも1年生がちょっと3人ポンポンポンとやるんですが、うん、はい、東福岡出身の青木選手、横浜 F マリノスユース出身の中村選手、うん、柏出身の伊比選手という3人ですね。うん、みんなやっぱり足元テクニシャンなところはあるんですが、注目が右上のところ、中村翼選手。翼選手、はい。去年のマリノスのユースのキャプテンです。あ、
そうなんだ。うん。マリノスで中村でね、下翼選手っていうのはまたね、ねえ。サッカーの匂いがプンプン、サッカーの匂いしかしないですよ。しますよね。はいはい。で、それでいてキャプテンっていうのだから。そうです、キャプテン翼だ、ほんと。時期とか、彼、この代がこの代のやっぱキャプテンには多分きっとなるでしょうから。ああ、そうですか。これ面白いですね。ですね。逆に副キャプテンにしにくいですよね。そうですね。副キャプテン翼になっちゃいますから。確かにそうですね。はい、ごめんなさい。これもすみません。ちょっとおちゃらけていただけるなっても全然いいと思います、ね。はい。そしてその下ですね。はい、松井蓮司選手でございます。矢板中央出身で川崎決まりました。すごいっすね、先生。松井蓮司選手の話しながら、法政の風見ろっていうデータ直しましたでしょ、今。気にしないでください。千手観音みたいな仕事できるよ。でも、まさにその松井蓮司選手がそういう選手で、昨日来たんですよ。つなげた。はい。それこそ森田選手とか田中碧選手的なことがやっぱできる選手なので、ビルドアップなんかセンターバックの間にこう入り込んでったりだとか、今清水選手がやってるようなことを松井選手もきっとやるような感じになっていくんじゃないのかなっていうところでございます。で、僕3年生ですけど、こっちの選手もどうなるかというのが、萩野公大選手ですね。今直した。はい、法政の風見ろ。はい。名古屋の下部組織出身の選手なんですが、センター175っていう身長で、ちょっと上背はないんですけど、うんうんうん、ボールダッシュがうまいんだっていう人で。風見ろだけにね。そうなんですよ。だ来年きっと彼をどこが取っていくかっていうのも面白そうです。はい。3年生。はい。うん、で、その下、美濃田公大選手。うん、J1 湘南内定してる青森山田出身の選手なんですが、もうさっきのあの飯島選手とか田部井選手とか松井選手なんかもそうですけど、はい、やっぱ今回もう内定決まってる方々は高3段階でプロ行ってもおかしくなかった方々だったので、はいはいはい、まあ、やっぱ順調に育ってちゃんと J1 とかそういう名のあるとこちゃんと勝って偉いですね、うん、大きな怪我もなくありましたね、うんうんうん、でその隣で実は僕注目してるのはそのお隣なんですよ、はい、三菱洋和出身の今野伊吹選手、はい、選手ボールの置きどころがうまいって昔から言われ続けていた選手で、僕は中学の頃から彼見てるんですけど、要は詳しいんですもんね、先生ね。そうなんだ、要はずっと見てますから、はいはい、あんまり自己主張するタイプでないんですよ。はい。だからこう、ただ気の利いたところにいつもいるんですよ。はい。で、気で、よく考えると、今野選手の前が空いてるんですよ。で、スルスルスルンってドリブルでこう抜けていくだとかって瞬間もあって。自分の置きどころもうまいってことですね。おそらくそうなんですよね。やっぱ法政のやっぱ前のメンツはすごい選手たちが多いからこそ、自分が後ろに立ってそこからスルンと上がっていくから、偽サイドバックとかうまいような感じになっていくのかなって。マンチェスターシティのジンチェンコとかね。ジンチェンコ。そんな感じなのかななんてことと。はい。はい。あとは残りね、8人ですね。はい。右下のブロックいきたいと思います、うん、もう足元のうまさといえば帝京長岡、うん、出身の末山優馬、帝京長岡はフットサルをみんなでやってたんですもんね。そうですね、選手たちも多いんですもんね。多いですね、はいはいはい、ありました。あと昔からこう一緒にこうやってるメンバーが多かったですよね、うん、はいはいはい、そうなんですもんね。でこの末山選手はもう4年生で、僕もだから今年どっか行くと思うんですけど、うん、やっぱドリブル突破と自分のそのワンオンワンっていうのがすごい上手い選手なんで、うん、ビルドアップとかそこ見てほしいなって、ね、はいはい。あとはその隣の高島選手、うん、上田綺世選手なんかと同じような茨城出身の、うん、まあ、明秀日立高校出身、有名ですよね、うん、で、うん、現代型の選手なんですよ。両利きフィーダーだって。そう、右足も左足も使えて、ピンポイントでこうロングパスとかできる選手なので、すげえ。この人をどこが取るかでもちょっと変わってくるでしょうね、勢力図が。これはプレスかけにくいですもんね。どっちから行っていいか分かんないですもんね、これね。そうです。なんで、もし J2、もし来年ね、J1 じゃなくて、J2、J3 のチームが、もし彼とか取ることになったら、一気に勢力使わっちゃうかもしれない。レギュラーになったりとかして。そうですね。楽しみですね。高島修也選手。で、その高島選手、来年ね、それこそ二人でこう、ドーンってコンビ組みそうなのが、フィードの高島、デュエルの試合、みたいな。そうなんですね。うん。へぇ、それでそこを右からこう、はい。で、そこを今度右から駆け抜けていくサイドバック市川、なんていうね。そんなの感じになっていきそうです。試合を見たくなってきましたね、法政大学。そうなんだ。で、ただそうやってやっぱ有名な高校もいながらにして、
落合選手ですね。新潟名君出身なんですけど、先ほどのイメージがありますね。ね、新潟名君高校。はい。だからもともと正直そんなにこう強いってところからでは確かになかったんですが、だんだんこう叩き上げでこう上がってきたセットアッパー系の選手だったりするので。セットアッパーってどういうことですか？まあ、いわゆるクロ終盤のクローザーとかで投入されると。そういうことが多いんですね。はい。今、神戸の菊池隆歩選手みたいな感じで、こう、バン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 跳ね返してくれるところはあります。なるほど。ほうほうほう。で、その隣に、それこそ跳ね返してれば、この人っていうのも一人いまして、もよ、マルコム剛選手。現アンダー20日本代表候補の選手、ね。それで見たことあるのか、先生が作った CM で、ね。別動画の方でも、ちょっと名前出したことがある、はいはいはい。招集されてるわけですね。ロールモデルコーチの指示を受けてるわけですね、もうね。そうなんですよね。はあはあはあ、彼のやっぱ進路にも、だから3年後か。どこ行くのかってことにも注目が集まります。うん、で、ここですね。やっぱ、ミルワカといえば、実はここの人ってのもあるんですけど、はいはい、ゴールキーパー、うん、徳島市立高校の中川選手。中川選手、はいはいはい。これ、マーさん、皆さん覚えてらっしゃるかってのもあるんですが、実は我々2018年かな、特集させていただいたところで彼も挙げていて、はいはい、その時彼、全国大会、高校生の時の全国大会で、7試合経験してるんですけど、うん、実はその7試合中4試合 PK っていう。ああ、PK 戦まで行ったって。いらっしゃいましたよね。うん。はいはい。ただ実はその PK 戦実は当時弱かったんです、中川選手は。あまり PK を止めることができなくてっていうのは結構一人悔し涙ってのがあったんですけど、その後大学に入ってずっとその PK 練習したんですよ、彼は。うん、いい話。で、ついこの間、天皇杯予選ってのがあったんですよね。うんうんうん、でその試合で彼中川選手レギュラーじゃなかったんだけど、うん、レギュラーの選手がちょっとミスがあって失点してしまって PK 戦にまたなったんです。はい。その時に PK 任せたぞってこの中川選手が出てきて2本止めて法政勝つ。なんちゅういい話や。悔し涙の PK ストッパー。なるほど。うん。覚えちゃったもん、中川選手。中川選手ね。うんうん、ちなみに、やっぱね、彼にとっての一番のヒーローは、現横浜 F マリノスのゴールキーパー、はい、梶川選手で、はい。うん。中川選手がまだそれこそ徳島にいた時、その梶川選手は徳島ボルティスのゴールキーパーだったんですね。だからやっぱ身近にいたプロの選手をずっと見るんだってのね。だからね。うん。素晴らしいですね。そうやってやっぱり育ってくるんですね。チームができて、ね、子供がそれを見て、その超えるような選手になっていったりするんですね。はい、そうなんですよね。ただその広がってる素晴らしさですね、これはね。はい。で、その中川選手に最近ライバルが現れて、それが新1年生、伊藤選手、山形ユース出身なんですが、ルイさん、はい、189センチです。でか。大学1年でもう。すごい。で実はもう去年、はい、2020シーズンの時に山形二種登録も経験してるんですよ。はい、お。そうなんですか。そう。で、だけど、法政来たってのがあるので。ほうほうほう、ああ、じゃあ、ここで熟成を期すと言いますかね。そう、だから、次期山形の守護神になるのか、それとも J1 クラブが狙っていくのか、それとも山形のその時に J1 にいるのか。ちょっと楽しみだなって。それとも、あと1センチ伸びて190になるのかっていうことですね。いや、そうですね。どうしよう、200とかなっちゃったね。合宿生活は背伸びますよ、これまだ。確かにね。ね。でも実際、ほら、まあさ、今、札幌に中野小次郎選手、彼202メーター超えてますけど、はい、彼は法政出身だったりもしますから。同じメニュー食べるわけでしょ、だから。そうですね。だから、やっぱ大型キーパーを、やっぱり、法政は育ててくるかもしれません、ね。合宿場なんですかね、本当にね。だと思いますけどね。ですけど、合宿場でしょ、大体ね。でしょうね。なるほど、わかりました。ということでございました。僕も冒頭部の合宿場行ったんです、明治大学のね。ええー。おならの匂いが一緒になるんですよ、これ、マジで。みんな同じもの食べてる。そうそうそう。いやあの、大きい方のトイレ行くでしょ。ごめんなさい、法政の皆さんね。法政の皆さんがそうだって言ってんじゃないですよ。親近感があるんですよ。他人のおならにも。なるほどね。だって自分と一緒なんだもん。そっかそっか、はいはいはい、そっかそっか。ね。あすごいな、ね。すみません、どうでもいい話してました。ということで、法政これ大学シリーズやってくれるんですか、はい、先生、これ。定期的にちょっとやろうかなと思いますね、皆さん。いいですね、まだちょっと教えてください。たくさんいろんな選手いますから、これそう、うちの出身の選手とかなんかいろんな感じで見ていただけたら嬉しいなと思っております。はいはい、すみません、学生の皆さん、関係者の皆さん、いやいや、言いまして、本当すみませんでした。ちょっと頑張ってください。ファイトでーす。ありがとうございました。ありがとうございました。もう今日ね、勉強させていただいた選手はね、また大きくなることを、うん、楽しみです。お願いします。はい。ミルクサッカーアカデミー、井上までございました。ノーミルク佐藤でした。それではまた、さよなら。さよなら。